り口に誰かいるわ。これで答えになっただろう。逃しはしないぞお前たち。どうして？確かにあなたは倒されたはずなのに、なぜ？ネプチューヌに答えを教えるためにわざわざ冥府から戻ってきてやったのさ。光栄に思え。戻ってくるくらいなら答えなんて教えてくれなくてもいいよ。それよりまだイースンの問いに答えてないわ。なんでまだ生きてるの？さっきのは幻？いや、確かに倒されてた。だが、人々の偉大な信仰心が私を再び蘇らせたのだ。信仰心？嘘！下界の人が混じ込んだなんて信仰するはずないよ！するさ。お前たち女神に向けられる眼差しとは全く逆のものだがな。魔王ユニミテスの名を忘れたか？なぜそのような偽りの魔王を広めた？人々の信仰を強要するためだ。それは魔王への信仰でしょ？マジコンヌに向けたものじゃないもん。名前は問題ではない。現に異端者どもは魔王を恐れ、私の手足のように各地にモンスターをばらまいてくれた。世界の崩壊、絶対的な支配、そういったものに向けられる意義が今の私に対する信仰である。力の源だ。なるほど、それが最後の答えってことだね。確かに魔王の話なんてすっかり忘れてたよ。でもきっとその程度のものよ。無理やり集めた信仰心の力なんてひるむことないわ。何度だって倒せるわよ。